急に噛む、トイレ後のダッシュ。今日は9割が誤解してる、エコの謎行動ベスト5を紹介します。第5、撫でてたら突然噛んでくる。これ実は気持ちよすぎて限界の合図。第4、トイレ後の猛ダッシュ。スッキリプラス無防備な恐怖、安全地帯へ逃げる本能なんです。第3、テレビ中に邪魔してくる。実は、あなたの視線がテレビに向いている嫉妬です。第2、ご飯の後の砂かき。これは、猫の野生の隠す本能です。そして第1、何もない壁をじっと見る。猫にしかわからない音と動きを監視しているんです。今日の動画が良かったよという時は画面を2回タップして高評価していただけると嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。